油圧ショベル用のフロントガード大量入荷しました。入荷したのは小松のコンマ4号からコンマ7の油圧ショベル用、日立建機のコンマ2号の油圧ショベル用、住友建機のコンマ4号以上の油圧ショベル用などなど多種多量のフロントガードになります。今回の動画で全ては紹介しきれないので、機械への適合や現在の在庫など詳細が気になる方は弊社スタッフが丁寧に対応いたしますので、お気軽にお電話ください。お問い合わせは 0120-792-109 までご連絡お願いします。